久々の海。龍ヶ崎海岸はあの海水浴場とかね、あと釣り人とかもかなり来るところで、かなり駐車場も広いんで止めやすいです。第二駐車場、普通車1040円。駐車場から見える範囲にキャメラマンが待機してるわ。朝7時でもう人いっぱいいますね。ちょっと遅かったな。第一野鳥発見。釣りしてるの。こっちはバーだ。50人ぐらい。お。来たわ。こうやって海であの辺の岩礁にアオバトが給水に来るんですけど、結構ねなんか5分ごとぐらいになんか群れが2、30羽の群れが来るんで結構取れます。あ、もっと待つかなと思ったけど意外に頻繁に群れが来てくれる。
群れが来なくて来たよ。いやーすげえ、100羽ぐらい絶対いる。境地のビッググループひょー、すげえ100羽ぐらいいた。取るとこんな感じ。結構ね、こうやって波がねガンガン来るんですよ。ガンガン来るけど、彼らは命がけでミネラルを補給しに来る。欅葉の知識ですけど、あのね、アオバトってちなみに森の中ではあんまり姿見せないですけど、多分鳴き声はね、皆さん聞いたことあると思う。
9時過ぎぐらいからキャメラマンめっちゃ減ってきて、でだんだんそこからあの海水浴の人が増えてくるんで、いろいろ気をつけてくださいね皆さん。そろそろ3時間で暑くなってきた。限界、暑いから帰ります。4時間行ったわ。